どうも、サンサンジャパンの善吉です。今日は福岡市西区にあるウエストコート名の浜店のバッティングセンターに来ております。今日はこのバッティングセンターのとある有名な方に来ていただいております。どうぞ。こんにちは。こんにちは。実はこの方、発見落着でも特注されたあのストラックアウトのパーフェクト男なんです。と、実は少年野球チームが一緒で、今日は一緒に動画を撮影していきたいと思います。じゃあ早速中に入ってみましょう。はい、今店内に入りました。で、一番先に見えるのがストラックアウトの会場になります。ストラックアウトなんですけど、ここに書いてあるように1回300円でできます。で、3から4ビンゴでバッティングメダル1枚、5から6ビンゴでメダル2枚、7ビンゴ以上、まあ、つまりパーフェクトでメダル3枚。で、この SG スペシャルっていうのは、この指定された箇所だけを当てたらなんと5枚もらえます。これは、まあ、パーフェクトより難しいという指定されたところだけなんで、まあ、とりあえずということで僕はパーフェクトを目指して頑張っていきたいと思います。とりあえず最初にですね、一般人の僕が、まあ、どれだけ当てれるかっていうのをやっていきたいと思います。まあ、一般人って言っても僕一応高校までずっと野球やって、エースでピッチャーやってたんで、大学でも軟式野球今やってるんで、まあ、それなりの人よりはできると思います。じゃあ頑張っていきます。最初は真ん中ら辺でやって、まあ、ウォーミングアップです。3つという散々な結果になりましたが、これめちゃくちゃ難しいです。やっぱさっきもあったように同じとこ当たってもダメなんで、そのバラバラ狙わないといけないんで、めちゃくちゃ難しいです。じゃあね、このパーフェクト男に実際にやってもらいましょう。じゃあお願いします。だからこれめちゃくちゃ難しいんですけど、いけるんですか？余裕ですよ。余裕ですと言いました。さあ見ていきましょう。いきなり2枚抜きいきなり来ましたよ。安定ですね。真ん中4つが終わりました。まあ、真ん中はね、みんな誰でもねいけるんですよね。僕が言うのもなんですけど、カードいきました。これノルマをクリアすると持ち玉が追加されるシステムになってます。うお、いきなりビンゴ、しかも2枚抜きです。2枚抜き、ノルマクリア、持ち玉が追加されます。まあ、真ん中はねとりあえずいけると思うんですけど、さあ高めと低めに分かれました。どっちからいくか。端っこがフレームがあるんです。端っこが難しいんです。1、4、13、16はフレームがあって、その正確に投げないと取れないんです。これ、これさあ順調に進んでおります。ダブルリお、その角を行きましたよ。ドルバクリア。そうなんです、ここからですよね。アバウトに行けないですからね。早速スリービンゴです。もう笑うしかないですね、ここまで来たら。さあフレームがある、難しいと言われている1、13、16が残りましたが、うわー惜しい。高め終わりました。残り13と16、いきました。残り1個リーチです。パーフェクトまでリーチです。本当に余裕なんですね。さあラスト1球、惜しい。いけるか。
もうあそこに正確に行かないとこれ無理なんですか。おっと、絞り宣言いきました。うわー、見事なパーフェクトです。余裕ですか。余裕ですね。うわすごいですね、やっぱ有言実行。必ず何回やってもいきます。何回連続なんで。ありがとうございました。いやこの差ですよ、まあ、言うてね、まあ、すごいんですけど、彼余裕って言いましたから、まあ、もちろん連続でパーフェクトいきますよね。これがたまたまじゃないならいけますよね。はい、いきます。じゃあやってもらいましょうか。絶対いきます。えぐい。何回やってもこうなります、ね、はい、今こんな感じです。いや圧巻のピッチングですね。これからはですね、バッティングの方もやっていきたいと思います。僕は左打ちなんでね、少ないんですけど、この120キロ打っていこうと思います。よいしょ、あざす。さあ、今月のスペシャルビンゴを狙っていただきましょう。よっ、あ、どっちだ、あっ、リーチだ。ビンゴ、リーチ、リーチ、リーチ。15番、あと15番当てればスペシャルビンゴ達成です。わあ！ドルマクリア。こちらが追加されます。もういいです。うそ、やっちゃう。あと15当てれば達成です。うわー惜しい。本当に1ミリでもずれたら、他の的に当てたらもうその時点で終了ですから。うわー惜しい。15番のみ。
もうあとはもう適当にいいんすか。ちゃんと待ってますよね。ちゃんとスペシャルビンゴ達成しております。いやすごっ。でも残りの球は適当に残りの球で当てちゃダメなんですよ、はい、残りの球で当てちゃダメ。じゃあ気持ちよく達成。おいおいおいもうやめろって。見事やりました。照らし合わせてやっちゃいました。本当にやっちゃいました。おめでとうございます。ありがとうございます。これは結構難しかったですね。ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。やっぱ噂は本当でしたね。ありがとうございます。皆さんもぜひバッティングセンターに来た時はストラックアウトとか挑戦してみてください。じゃあ今日はこの辺で終わります。この動画が良かったら高評価とチャンネル登録お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。